2022年11月の皇室1、2年生ですね。今月はこちら紫色のね本ですね、参考にしてください。では行きます。上からね。はい、家のひさしにというこちらの文章です。真ん中意識して、ここマスのね最後のところ、横幅ね、ここからここねっていうところです。ちょっとね印刷薄いのですいませんね。はい、ではこちら行きます。これ見てもらうと、いっていうのは長さがあまりないですよね。縦ね、横はしっかりありますよねっていうところを注目して、だからあまり上からやらないこと。上からやるとすごいビヨーンって、高さ出すぎてリなのイなのどっちなのっていう感じになりやすいので、少し高さ低めに取ってるよっていうところです。この辺空いてるんだよって思ってくださいね。で、外側からぐーっと内側に入ってきて、ゆりかごのような感じですね。ぐーっとね。で、それをもらって、こちら。ここ大事なのは空間をしっかり取るっていうところ。左、一画目よりもちょっと上がってるかなって思えるぐらいがいいですね。で、下はちょっと短いかなって思うぐらいがいいです。そんな感じと思って入れてみてください。はい、そして次です。真ん中のあたり、このね真ん中の線に乗っけるようにグイーンって、こんな感じの点の打ち方。そして下からギュッと上がって、今度左下こっち側に向かってきて、まっすぐです。キュッとまっすぐ。そしたら今度は力をふわーって抜く感じです。ふわね、ちょっと丸い感じがしますよね。そこからトントン、力が入ってくるのはこのあたりと思ってください。そこまでは、まずここは結構グーッと力入ってくるけど、これもね下からグッと同じ強さです。ここも同じ強さです。弱いのがこの子、ふわってするんだよって言ってたところ、弱いとこね。で、こちらストンって落ちるところも結構弱いかな。だけど最後がしっかり止まるんだよっていうところです。こういうところの連続ね、書きながら覚えていきましょう。そしてこちら次いきます。真ん中に軽く置いて、ぐーっと力を込めながら止まります。そして力をスッと抜いて、抜いた状態で止まります。そして次、力はそのまま優しいまま上通過、このあたりでちょっと強くなってきて、また弱くなってきてっていう感じです。で、この弱くなってっていうのはちょうど中心のこの線のねあたりだと綺麗なんです。次のね字に行きやすくなりますね。はい、で火です。火難しいよね。なんかちょっといつも見てるのとなんか違うよねって思うかもしれないね。傾いてるなって思うかもしれない。ちょっとこちらの書き方でやってみてください。真ん中より左側からこのあたりまでグイッ、ちょっとへこんでるかなって思うような線です。傾きとは違うので、あんまりこういう風にならないようにしてくださいね。横動きに近いです。そして戻るようにポイントです。戻ってるんです。ここ意味がわかるかな。なんか重複した部分があるよね、同じ道を通ってるよねっていうことですね。戻るようにして、はい、止まるのは中心よりちょっと左、そのあたりから今度シューッと力抜いてまっすぐ行っちゃう、どっか行っちゃう感じですね。で、戻ってきて、キュッ、こんな感じです。だから今、シューって行っちゃったところなんて、ほら、ついてないぐらい薄い感じがしますよね。こんな状態。はい、次、サワー、グイーンって長くまっすぐ。こっちがくにゃってなる、これが難しく感じるかもしれない。ね、けど、横に跳ねていきますが、跳ねるのは力抜いてください。もうつかないぐらいでいいです。それをもらって、キュッ、この時長さはあまり必要がないです。むしろこっち第一画目がすごく長く見えるように、こういう感じがいいですね、形としたらね。はい、そして C は左側から始まって大きく外へ斜めに向かっていきますので、真上に出ていかないようにしてくださいね。はい、そしたら次2行目に行きます。ここ同じく左側、ここが線ですよ。で、真ん中がここね。はい、ここから書き出しますが、左側のこの棒が長くなるように、こことここが開いていきますので、ここ開けます。そして、優しくからぐーっと太くなっ
で引き返していきます。その時にこれこの子はこっちにあまり入り込んでこないこと、ここですね、上のこれに合わせるぐらいなイメージで、こっちは出てきてもいいですよっていう風に覚えてください。でこれ横に引いてるんです。これね、なんかどっち上行ってんのかなって結構思われますけど、横に引いてます。力を込めながら横に引いてるので、なんか上がってるように見えるかもしれない。肉付きがだんだん良くなってると思ってね。そう、そんな感じなんです。太さが加わってるんだよって思ってください。はい、そして次です。この子も棒長めにしておいてあげると右側がうまく入れやすいです。なぜならここは隙間が欲しいんです。だからこっちの左の棒が短いとそれ以上いっちゃいけなくなっちゃうので、ちょっと小さい字になりやすいですよね。だからそこの部分の設定をしっかりとやってあげるといいです。棒のある字はだいたいそうなんだけど、けだけが違うかな、ひらがなで言ったらね。そんな覚え方でもいいかな。まあ書いてて覚えていくのが一番いいですけど、なんか初め覚えられないなと思ったらそうにしたらいいのかもしれないですね。はい、で次か、かはそうか、難しいかな、どうですかね。下の方から始まりたいんですよね。このマスの中で言ったら、ちょっとごめんなさい曲がってるけどね、左の方に入れていくのはもう分かってきてると思うんですが、入り出し下の方からにしてください。そうして上に上がって、そして今度左に入ってきます。そうすると斜めの感じが出るので、これで斜めの線が引けるんです。ここね、このね、両方がうまくいかないとこれうまくこの斜め感出せないので、そう、入り出しの位置がポイントかなと思います。はい、次キーは上がちょっと長いんですよ。極端にやらなくていいので、どっちかっていうと上が長いかなって見えるぐらいね。やりすぎると綺麗じゃないので、はい、さと似てますよね、この部分だけど、さよりもなだらかな感じ、ここの縦のカーブがね、はい、と思ってください。でのはスーッと力抜いて、これ2回目ね。はい、太さに差が出るとより綺麗かなと思いますので、もう慣れてきてる子はね、そのあたりを意識してみてね。はい、次です。またのが来ちゃったよ。はい、のれん、のれんですって、のれん、はい、いきます。ぐーっと来て、スッと力抜いて上、また下の方で力抜く。はい、れです。れは真ん中にのっかりそうで乗っからない部分から始まって、ちょっとお腹突き出してる感じにしてあげるといいですね。で1画目が結構長めです。なぜかっていうと、こちらはここも開けたいです。このあたり、ここちょっと V 字ができると綺麗かなっていう感じですね。なのでまずは少し長めにしておくっていうところ、そして次下の方から上がる、でまっすぐ、そしてちょっとちょっとだけカーブしてる線、ここだけがポイントかな。あとは結構まっすぐなんですよ。キュッキュッっていうのまっすぐで、ちょっとここのニュアンスが難しいかも。これピーってあっち行っちゃうと低すぎちゃうんです。だからこう来て、よいしょって上に上がろうとしてるような、そんな動きが加わってるので分かりづらいかなと思うんですが、そういう線なんですこれね。そうするとここ、次もらうところが上の方に来れますよね。一旦力抜いたんです。シューってどっかにこう払っていっちゃった感じ。さっき火もそうでしたよね。学校で習うのはそこ多分離さないと思います。レも離さないと思います。でも硬筆とか毛筆とか書くときは、一旦シューって抜いてしまって、新たに入るっていう動きがね、入ってきます。そうするとこの辺の、あの、なんだろう、薄くなってる部分っていうのかな、綺麗にね、見せることができます。毛筆の時特にそうですね。やっぱグリグリってこう押さえつけたまんまっていうのは汚い、潰れるとか、ね、いっぱいね、あの、良くないことが重なってしまうので、なるべくそれを作らないようにっていう書き方をしています。はい、で真ん中から運です。左下に向かってまっすぐ、次
絵の時と一緒でふわっとさせて力抜いて、でも止まります。力抜いて止まらない子が結構多いんですけど、力抜いたら止まるんです。抜いたまんま止まるんです。そこの部分っていうのは力のコントロールちょっと必要ですけどね、止まっててください。そして下着地させて外へ。着地っていうのはこの子に合わせてってことね。この辺に地面ができているような感じです。はい、次で、こちらもさっきの復習なのでちょっと飛ばしますけどね、下から上がるっていうところしっかりとやりましょう。はい、で次こちら、キュッ。これは結構グイってこう強くて、なんだろう、反り上がった感じからの真ん中の線のところへ向かってお腹突き出してる感じ、こうですね。でこちらに最後ここに向かうところだけ力込めていく感じなので、抜けてます。この辺力抜けてた方がいいです。力入れたままこの動きするとね、グググググってなんか滑り悪い感じでなかなか綺麗な線出ないんですけど、力スッて抜いてあげるととってもね自然でいい感じね。はい、キーも2回目クイーンと切って、はい、こっちからもらってキュッ。タです。タはこのあたりキュッとしてこの辺ですね、結構中央だと思ってください。そこから左下に行くので結果的にここ交わってる部分は結構右側、ここに隙間って言わないか、左側がすごく空いてるっていう状態ができますね。でこちら外へ向かって強く、はい、今度こちら下少し開けてあげると綺麗です。はい、こんな感じですね。でなるべくこの太めの鉛筆使ってもらえると 1,2 年生いいかなと思いますので、硬質の時はピンピンやめてくださいね。私のなんかすごい今もうまん丸になっちゃってるけど、これぐらいでもコロコロしながらやってみるとこの辺ってね、うまく使えます。ほら、なんだろうな、なんかほら先っぽめっちゃ尖ってるけど描けるんですよ。こんな感じを目指してあげると太くて、なんだろう、太い細いがうまく使えるかなと思います。そんな感じでやってると鉛筆そんな削らなくてもいっぱい使えますよ。はい、では失礼します。